来ました。風の岩山。おい、お前、お前どうやってここまで来たんだ。ヤミッキー、まだプルートは見つからないんだよ。この山以外は全て探したんだけど。意外に有能であった。多分この山を調べた方がいいんじゃないかな。君ならこの洒落た道具を使うことができると思うよ。きっと役に立つよ。はい、ということで、じゃじゃじゃん、これが最後のアイテムかな。私これ、この面結構ね難しいけど好きやった。こうやってね、皆さん見てくださいよ、出たよこれ私の得意な。あ、そうだ、これ崖の、これ使われるんか。よいしょ、ハートをくださいよ。よいしょ、うわー、こんなん出会い頭の事故やん、もうそんなん。いや、こっからね、これね、だんだん難しくなるんよね。いや、もうほんまにやっててよかった、ヤーニー。さあ、この、また蜂がいる、蜂がいる、蜂がいる。あ、お、お、お、すごい、この、有能じゃないか、この。このワイヤーで蜂を倒せるじゃないか。よいしょ。オッケー、さあ、どんどん上がってくるよ。はい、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 は、危ない危ない、はい、はい、はい、危ない、危ない、落ちろ落ちろ。え、なんでなん、踏んだや今。えい、えい、うわ、やばいやばいやばい、こいつにかまってる間に HP がHP が削られてしまっている。ちょっと待って、こいつ頭踏んでもあかんのかな。頭踏めるやん、シビア、シビアな感じ。何発、うわ、やばいやばい。よし、ちょっと待って、一回深呼吸をして、よいしょ、オッケー。で、これに塗り移る。で、ここ。いや、もう手慣れたもんでしょ。ブランブラン検定2段はもう手慣れたもんですよ。経験が役に立っている。お、出た、私の大好きなハート。で、これは上から下に吹く風がいない間に通っていかないと落とされちゃいますね。めっちゃ生まれてくるやないか、これもう。何の卵か分からんけど。こんな時の魔法ミッキー。えい、えい、えい、届かんくない、届く、よいしょ、危ねえ、危ない、危ない、いろいろと危ない、いろいろと危ないよ。ちょっと待って、来ないで、危ない。よいしょ、あかんかん、ブランブラン検定全然あかんやん。いや、でも思い出せ、一番難しかったぞ、ヤーニーが。ヤーニー、ヤーニーほどではない。オッケー、今だ、いけます、いけます。もう蜂うっとうしいわ。よいしょ、いや、ハート2個になっちゃった。さあ、今吹いてない、いける、よし。さあ、次ボスかな。全然違うな、まだあるな。4の3って書いてるから、あ、でもこれボス臭い。あ、ボスだ、ボスだよ。まあ、まず死ぬでしょうよ。あ、早かった。そうだ、そうだ。あいつは風圧がすごいから、あいつが飛んでくるときは捕まってないかんのよ、これに。これね、はい、 OK で、卵を落としてくると。これどうやって戦うんだっけ、こいつ。危ない、あれ、こいつどうやって戦うんだっけ。お前、それ自分の小鳥自分の小鳥たちをそんな。危ない危ない、あ、これってどうやって戦うんだろう。これもしかして、危ない危ない、ちょっと待って、どうやって戦うんだこれ。嘘だろ、また来るじゃん。あ、なるほどね。あーちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、どうしたらいいの。ミッキーに瞬時に着替えろってこと。そう、そういうことよね。 OK で、ミッキーに着替える。
ミッキーじゃないと投げられないから、おい生卵だ、もう着替え、怖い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 、危ねえ危ねえ即死やから、即死するから、卵を奪って投げるんじゃなかったっけ、え卵を奪うんだっけ、これっぽくない、嘘だろ、めっちゃ数多いんやけど、てかもうそろそろ着替えてないとやばい、絶対やばい、投げられないもんなこれ、ちょっと待って、めっちゃ数増えてるんやけど、危ない危ない、くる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 、ああ進んで、危ない、あれあれ助かってる、ちょっと待って、え難しすぎやしませんこれこいこい、オッケー、ううえ鳥もさ、ちょっとふんでさ、時間が経つとさ起き上がってくるんやけど、おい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 、やばいやばいやばい、嘘だろ、ちょっと待って、めっちゃ難しいんやけどあ、魔法ミッキーになっちゃった、魔法でどうやろう、あ、魔法でいけるやん、魔法でいけたな、え、あ、でも鳥の色が変わった、わかったわかった、魔法でやってみよう、魔法で、オッケー、やばい、危ない危ない危ない、よいしょ、よいしょ、オッケーオッケー、いけた、魔法でいけたあ、真下から飛ぶんだ、真下から取ればよかったんだ、いろんな倒し方があるんだな、なるほど、チャンネル登録をお願いします、パソコンの方は画面の登録ボタンから、スマホ、携帯電話の方は画面下のチャンネル登録ボタンからお願いします。